さて、今回は関空特急、はるか号を見ていきましょう。関西国際空港と京都駅及び、琵琶湖線沿線の都市を結ぶ列車です。利用客は関西空港を利用する人を想定しています。そのため、スーツケースが置けるようになっています。普通の車両でも最近導入が増えていますけど、さすが特急列車、その量が違います。空港アクセス特急はこれの他に南海電車のラピートがあります。紺色の美しい車両です。こちらは青と白のものでスタイリッシュな感じですね。どちらもいいですね。なお、運賃は成田空港と同じで、JR は私鉄にボロ負けで、勝負するには遠すぎる運賃の差があります。その上、難波に行くだけならば、ラピートの方が早いし、JR の普通列車運賃に、200円くらい足しただけで済みます。セット割引を南海電鉄が実施しているからで、独占禁止法に引っかからないか心配ですけど、とりあえず、南海電車の方が安いのです。しかし、はるかにも良さはたくさんあります。281系電車という、開業当初から使っている専用電車があります。なんといっても強みは京都駅まで直通ですね。京都駅30番線、ホームはほぼはるかの専用ホームです。そして、停車駅は少なく、海外の国から、日本について早速、乗り換えなしで、京都の街に入れることはこの上なく、便利です。南海電車の場合、梅田から阪急か、淀屋橋から京阪で、京都には行けます。もちろん、JR を使ってもいいですけどね。これでは、少なくとも2回乗り換えなければいけませんから大変不便です。それに、外国人観光客にはかなり安い値段で特急列車乗り放題のジャパンレールパスという最強の切符があります。JR でしか利用できませんが、特急列車乗り放題ですから、わざわざ私鉄の特急料金なんて払わなくてもいいというわけです。はるかは多言語表示にも対応していて、さすがは空港特急という風格を持っていますね。しかし、それだけではありません。ラッシュ時には停車駅を増やし、東海道本線や阪和線での乗客を見込んだ運転もしています。通勤にも大変便利です。281系の仕様を見ていきましょう。指定席だけかと思いきや、自由席の設定もあります。これは飛行機が遅れた時に特急券を無駄にしない施策で、成田エクスプレスと比べると優れていますね。いろいろ編成もめちゃくちゃにできるらしくて、6両編成で付属3両を連結できるのですが、そうではなくて、それが不足するから、一部の編成から3両を抜き取って、9両編成を組むこともあるそうです。まるで機動車特急のごちゃ混ぜみたいな感じですね。特急料金は B 特急で、安いです。成田エクスプレスが A 特急料金で、ぼったくりと言われていますから、こちらは良心的な価格設定ということでしょう。さて、いろいろ面白い設備があったけど、もう使われていない設備を見ましょうか。レール号サービスというもので、京都駅に手荷物検査場を作って、はるか乗車前にチェックインをするという方式です。これはアメリカの同時多発テロ以降、セキュリティの問題になって、やめてしまいました。これがあれば、時間に余裕があったんですけどね。はるかの最大の弱点は、梅田貨物線の単線区間とか、多線区にわたるため、遅延の影響を常に受けやすい状態にあるということでしょうか。将来的には、なにわ筋線という新線ができて、伏線化はできるけど、どうなるんでしょうかね。そうなったら今度は、南海と線路を共有しますから、ラピートと一本化するのかとか、気になる点が多く出てきます。なお、281系は2024年に置き換えられるようですから、それ以降もはるかが運行されることは多分確実でしょうけど。最後までご視聴ありがとうございました。この動画シリーズ、名列車で行こうほぼ日編は、毎日投稿しております。他にも旅行記も作っております。もしよければご覧になってください。それをこれからも継続するためにも、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは次回もお楽しみに。次回の動画でお会いしましょう。